多いですね。ありがとうございます。これはちょっと簡単でしたかね。はい。正解は3番のピクトグラムに亀がいるです。ご正解の皆様おめでとうございます。はい。で、キャプテンから解説をお願いいたします。解説というかですね、こちらにご覧いただけるようにですね、亀さんがミルクを飲んでたりしますということですね。他にはですね、A38 番は、ホノルル線に就航しますということで、あえて6色っていうのを、2を設定しているということです。ありがとうございます。